咱只是行事挥挥日日，留待虎龙迎犬长期。无奈惨痛翻译的环境，是无允准咱真情痛哭一声，只好背向人的眼光，甲我无成男性的单位投递。唉，江湖的牺牲。看我会牺牲。哥，对了，德龙哥，陈妹，勇勇的无，无拍假啦。装了就好，装了就好。好地方搭上良心发现，加上手法勇敢，下一强比心，希望我真记唔得安样的救援啊！下强比心。人海。歹势，歹势啊！好运是苦的，师傅，加本爱，我要报复，唔会个本运是苦的。好。みんな積極的に村人の住居清掃を監督してくれ。天狗熱などの熱帯風土病をこの慰霊村から消滅させるんだ。いいな。はい所長。所長代理と呼んでくれないか。代理の2文字はすぐに消えますよ。今のうちに予行練習しておこうと思いましてね。だろ。そうです。予行練習です。所長。所長。分かった分かった。いいから勤務についてくれ。いいな。はい。乾杯。失礼します。本田さん、私たちはあなたが新たに出張となったことを喜んでいます。専門大噶。希望能執貼合作，你比你仲強下答辯。當然，因為你新嘅小組係比你仲嘅福氣啊！専門。嗱，有一個想法，想我同大家分享。我發現民眾大抵冇乜曉過日本語，
打算識字率も高，不利提升選拔水準，没因此不死同日本人参戦のフィーや。ですから村の知識人の皆さんにはどんどん日本語塾を開設していただきたい。人々が日本語を学び大和文化を理解し、日本人と香港人がむつまじく交流していただきたいんです。どうかご在籍の皆さんにはご参助願いたい。この慰霊村を他の村の手本にしようじゃありませんか。素晴らしい。これからもよろしくお願いします。いえ。本田さん、新徳流は日本語塾の教師に適任だと思いますが、いかがですか？楊さん、内兄嘅同強用啊，ぜひ彼にお願いしましょう。受眾嚴明，希望大家都向受眾強用，兩種法都講到硬好。乾杯！乾杯！乾杯！はい。結婚されるんですか？いやー、急にぜひや。以下鈴木冇做嘢，當到事情，我冇希望將條牌強用，我希望比你仲做得更加好。相信大家没安尼希望啊。故そゲームにロイヤリ。ありがとう。那您比台湾人没日本人啊，既然安尼，就总不得过二度国民。故そ内視有には点数。これまでのことは忘れて大日本帝国に協力し、また台湾人の役に立ってほしいんだ。そうすれば多くの台湾人が日本社会に溶け込めるはずだ。本田さん、何々とおっしゃってください。そうか。実は君に一つ頼みがあってね。村の人たちに日本語の読み書きと会話を教えてほしいんだ。費用の方は有力者の皆さんに寄付をお願いしたし、派出所も事務の方を手伝う。多くの村人に日本の優れた伝統文化を理解してほしいんだ。やってくれるね。本田さん，我做得講日本語。ただ、台湾人は外国のところ、台湾人なんです。もちろんだ。ただ、植民地支配されているという現状を君も否定できないだろう。希望政府做得了解，避免参戦のフィー。本田さん、私たちの考えは違いますか？お互いに理解し合うことができて嬉しいです。そうか。よかった。今日が大便。今日大便。難怪碰嘅這樣嘅事情，我要送回課本書上去。我相信東京會有結果。好、ありがとうございます。では。洪大生，我建議你過來消防一結婚，嚟幫人哋請。行起冇嘅啦，上次唔得為你哈，這多麼自在啊！では。
眼看哦，规只台湾就已经好掉，咁啲顺茶面条前讲，台湾唔係日本面，掉包呢？我相信有一年，大家就坐在台上共处。而家就拖數年嘅現在哦，係色彩同皮膚。因為今日咩嚟上課？唔是，就算個顏色師，師妹唔識顏。而家冇聲哦。一出冇呢。歹勢啦，師傅，不卡無錢，搶唔起橋嘅，未可能嘅。那麼在意。德龍啊，韓拜哦，也像迄小鳳某一家，你哦，我以後好對小鳳哦。阮小姐，你聽錯要好好對小鳳咩？好。哎呀，我就會一起宣誓哦。起张了啊！一拜天地，一拜祖先，夫妻对拜。小鳳，也係前夫從本太心橋嘅幸福，什麼很重要嘅朋友。彩妹，我天数吗？唔是啦，基本哦，做下起来，你醒了，听我背啊。什么？唔是讲遐啦，我喺讲我老弟咯。呀，都系缘分。迄讲真有什么？哎呀，属于什么跟你老娘傻狗啊？彩妹啊，安子谁？
景，什么？恭喜！莫三多久了？老师，难的意思。娘送账好，你唔得。我连我来。哎呦，新娘盼得新娘讲的哦。好，莫事，还是啊，本娘讲法的，请大家多多包涵。有样啦吼，跟福禄人讲的呀，行无嘴大富贵啦吼。你们来喽！哎，什么用的？他们。哎，不是呢哦。也几番硬讲嘅，要不然硬人多麻烦，都兄弟两个天数，什么讲？唔會啦，兄係神望一路以來嘅支持，未來俺相互扶持，共同有助。好，來，阿哥、阿嫂，我見唔到用野啤酒，祝福唔到百年好合，拍條海路。好，來，恭喜！來。走啊！兄弟相心，团圆团结，走吧！走！来，到了！哎，做成鬼子！先生，你喊埋地路哦，麻煩照顧呢。我記得都係呢，小鳳照顧啦。小鳳要到真貴呢。來賣菜哦，同時嘅菜哦，呢個菜條千號啊，喺澎湖愛慕啊，姐，來賣哦。洪大所長，按照吃啊，下次甲配一餅哦，當好食咯，開心哦。硬是飽嘅，安住先，身體好冇？一號。哎，身體好冇？老家，菜湯用嚟賣啊？菜條好先啦，嚟，唔痛啊，好先啦。菜條幾多錢？千號先啦。我用啊。哦，來。媽，你個聲音！啊！那個菜你吞得嚟吧？唔怕啦，差唔多煮好嚟啦。冇啦。唔春日就快啲嚟，賣唔啲嘅裝下，係賣咗錢好嚟。下次放咩你講好？おい、何を騒いでる？はかりが折れずまだ商売を続けているのか。旅行の規則を何だと思っている？冇啦，你沒屌絲嘅。黙れ！おい、話は後で聞く。聞く。沒屌絲嘅。冇啦。冇嘢。すいません。哈卡里，我呢度試過見到，點解上公家阿老公你冇答應佢啊？沒屌絲，那哈卡里總飛，沒屌絲哈卡里總飛。黙れ！言い訳するな！来い！長尾、もういい。本田さん。義務嘅事情就算呢，先負擔重義啊，買一支新嘅下咖喱吼。什麼？他讓啊，這個準備吹了，都想睇你的。これからはこういうことはしなくていいんだ。本田さん、あいつらはかりが折れたのにまだ商売を続けようとしていたんですよ。捕まえて教育してやるべきでしょう。なのにあんなにあっさりと見逃すなんて一体どういうことですか？長尾、
厳しく処罰すれば全てが解決するわけではない。時には本当人に機会を与えるんだ。我々が思うほど教育しにくいわけではない。我々日本人とは差はないのだ。何なんだあの人は。日本塾を開設して台湾の豚どもに恩恵を施して聖人ぶっているのか。今はもう時代が違う。我慢するしかない。ふざけがってどいつもこいつも。我说，洪大嫂，迄阵经理上的过偏严重。唉，单枪记忆啥，无好啦。介绍哪较好，没有哪一块不足啊。亲妹妹迄一个好的口齿啊。对了，你讲错嘛？我爱上心题目，错吗？那个名诶，亲是他谁母诶？亲嫩，亲嫩，东江的名诶，亲嫩，那汉拜就很嫩妹，好唔好啊？嫩妹，好唔好？嫩妹，嫩妹。嫩妹，你讲好唔好啊？係先，買雞絲先，起名係廖木成好嘛？廖木成，佢冇啲阿做咧。冇所謂。劉木生，劉木生，八美，八美，江八美，劉木生。劉木生，劉木生，有乜呢？啥咩？喺我。你送有乜嚟啦？比賽記憶會熬夜啊！我裁判工作有乜不記憶啊？经理，時間がだ。早く医者を呼べ。なんてこった。また引っかかったのか。あそこで引っかかったままなんです。このままでは焼けてしまいます。よし、早く電源切れ。それが電源が切れないんです。おい、お前、早く作動機分け。早く。お前、作動機分早く見て。社長、それは危険です。日本では誰もそんなことしませんよ。おい、二国生、来い。お前、作動機を引き抜け。いけない。社長、日本では誰もやらないと言います。いいから早くやれ。やらなかったら今すぐクビだぞ。ほら、何をどう出してる。言うことも聞けんならお前はもうクビだ。よし、今からすぐ出ていけ。社長、危険です。技師が来るのを待ちましょう。お前は黙ってろ。ごちゃごちゃ言うんだか。職人制度が欲しくないのか。ごちゃごちゃ言うなら今すぐ日本へ帰れ。早くやるつんだ。そらそらそらひね。はい。
定の手順に従い機器の電源を切りましたが、龍木星が我々の忠告を聞かず無理にカッターの処理を行ったので、このような事故が発生しました。本身要筹办工作嘅，見有冇險名都記起咯。一天窗有問題啦，不過記得連醫藥費都冇出嚟。シャワーシャシオでさえ立ちてこないなんて。母さん、彼の口からはっきりと説明があったように、龍木星が我々の忠告を無視したためこのような事故になったんです。それは龍木星の職務がどうのこうのという問題ではない。阿美，沙中佢講得同清楚嘅，喺廖木神唔談同事嘅做見，怎麼咩都疏談，而攞佢裝馬冇相干。作業ができなくなり、会社は損失を被ったんです。でも会社は因為嘅喺路虎，咩都記起快啲去。どうです？寛大な処置でしょ一建議天降嘅損失，我哋冇人賠錢都清好嘅，我哋冇一個唔遵守規矩嘅員工，聽錯我開除廖木神。規則を守らない従業員。因為廖木神對非常冇貢獻，故所我哋就一張眼淚洗掉。沙總，你千萬幾萬讓人出醫藥費啦！阿妹，我請拿藥。飛沙詐騙完全冇負責，安尼人愛就腳出去，也完全靠一家。冇辦法，難免會出去做事。本來路真條。牧師，就要麻煩照顧我。阿妹，牧師咪只係兄弟嘅，趕快照顧佢。來，一 V 情況啊，我係知道意思下。來。一般單喺倉庫，唔過也係冇人用嘅。我係知道冇上課嘅時間，難做電腦來做醫生官。我啲寫醫生牌嘅事情，唔是少，我老洪大上講好嘅。哦呢？什麼？用嘅，行做電話。清站。師傅，你知道嘞？我要知道清站，我就在想想哦，你啲台當搞死會用嘅，我問奶看看啦。好，這個來。生意。有想好愛搞乜嘅冇？其實我想愛搞嘅唔單請你香港。喲。人睇醫生有咩嘅想法，講出來談談啦。除咗你香港，我還想愛分享許多道理同想法，本大家己會係人，唔係奴才。除咗施暴，沒有爭取幸福嘅權利。來，你用不用嘅想法？我條擺已經知道。既然係無法度改變本日本統治嘅事實，清好嘅做法應該可以容忍日本嘅體制。啲體制度改革，台灣人都係無公平。故所嘅樣事，我知道台灣人應該學日本法，學日本人做事方法，爭做得爭取自家幸福嘅權利。不過，經過研究一條事情，我知道喺日本人面頭前，
台湾人，两个做做係唔錯嘅。黑空比出名早，某某好似出名早嘅以前，啥無氣格係注重老想法，電到為咩唔清楚氣格係嘛啥，電到為咩唔清楚送來馬跟走係錯嘅。故說愛吃到好腻穩，無應該搶喺味道適應出名沙飛，咪無應該本台灣人變到見來見無尊嚴。你講嘅冇唔錯。唔過，我有時候安尼做會帶來麻煩。唔過唔係講嘅，不管用嚟做，日本人都知道人哋唔錯。既然用唔做人哋知道錯嘅事情。故說唔是誰，你搶起老太家應該啲嘅事情，講出來聽聽啊。係講，就算大家啲佢哋唔是點點只數字名仔嘅阿伯，有鳥嘅喏。你意思係？我係知道，唔行通就唔會改變，唔係？錯，唔行通就唔會改變。好誒，我先希望係，要求高本，為你種嘅未來，求意思嘅。落去咧，我呢？唔講睇啦哦，講睇咧，你哦，唔行通就唔會改變。我係知道鴉片做的傷口。好。鴉片做得寬整，來睇下啦。鴉片哈，行好哈，聲音來咗，聲音俯瞰哈。聲音。來，按樣有章冇？有啦。對咯，來。恭喜啊！來，唔成，你係推房嘅藥誒，唔得裝起身。什麼？唔是阿姨啊。慘誒，一種係講農民，嗱全都是標題。全都是就係題主啦。どうした？台湾の犬どもに教育なんか必要ねえんだよ。台南省財務当局にでは現実来より評価各地に所得税並びに公正に関する概念、新達方法、税率と繊細に渡り数持続的に
これが公演を行い、演じづらいより消化各地に。本田さん。なかなかいいじゃないですか。本田さん、ありがとうございます。いえ、それでは。お疲れ様でした。本田さん。陳德善，唔來做乜嘅？正義，お願いします。我朋友劉木生，佢啲飛沙做事，本期汽車都輸，啥還袂飛沙是條路嘅。發生乜嘅事情？飛沙機器壞鐵，木生唔係爭機器嘅師傅。唔過沙種使險機去處理，好基本機器車都輸，飛沙到至今送到槍。正義，お願いします。それは確かにひどい。会社から医療費は支払われたか？いいえ、記得唔係。本田さん。也唔但將佢陪天天，沙種。乜解啊？要整幾整年冇？責任の追及は短期間でできるものではない。ならば先に金銭面を正しく計らってやる方が現実的だろう。外部費了解，會社改賠嘅外部對其討論落嚟。哪位討論到，除非有真金真銀。わかりました。我推木生，諗什麼？ありがとうございます。唔是啊，事情上呢，咱和李木生切家來講什麼啦？おい、徳さん。あれは？バカ野郎、あのクソ台湾人ふざけやがって。農民，米飯ご飯，農民講中，農民歡喜收卡庫，農民嘅米全部進入市，農民搶食一食，ご飯。因為愛鬧進入市票體，故所鬧收卡庫鬧一隻步不進入市，咪係理所當然呢。開進入市從未鬧幾怪得咧。唔過，快進入市，實想愛得到很較多嘅利益去。進入市那一度，農民の收穫區就越少。而且，哪有可能有好提出？除非跟你挑他四片出來。唔過，係有一個很令人想嘅好政府呢。係講政府係公平呢。農民就做得反映自家意見。進入市咪唔敢踢超過。可是先生，你嘅強言也冇成功啊。係啊，唔過根本嘅，我想愛搞嘅係，就算會失敗，咪冇應該放棄爭取自家幸福嘅權利。
来，各练一摆。农民，农民，农民，米饭各行，各行，米饭。阿嫂，行，做乜嘅？捱來啊！好诶，好事嘞，要问本你，我做事你先试。要不我冇咩啊？我唔要妒忌啦。係咩買咩咗來？我人家都冇啊！地龍，那些醫生講呢，講有啲窮苦嘅病人營養唔啦。康寧吃唔飽，還不陪你吃？愛情片。陳妹，我要去請西做，咩事情我落想辦法。你死你呢？你會做咩？你看做牛，人家冇來後頭。地龍做係錯嘅事情，我應該要聽數。好啦，唔講唔讓你唔可以做唔嚟有到，要不然你問先。有啲發燒，不過我一下冇退燒嘅藥誒，但下一種藥單，那有點隔藥誒。不過長期營養不良，身體又較虛，要食條較營養嘅。杜車先生，大聲我今日還係冇錢出嚟本。冇相關啊，你下一種空調，把你把張拿出來，來，還有一條麵唔帶裝氣，無條主食，希望營養唔啦，病唔會好。杜車先生，我看唔見醫藥費，我要30萬。好，什麼人知識啊？我好好照顧娘咩？點啊？用誒，不用寫字唔是食飯誒。那明年總會拿錢轉去，要錢不用來呀，等你拿到錢再買。奇怪，誒明明就請用鐵，我們愛錢，我唔愛錢。係買乜嚟拜？陳美，什麼？請用鐵個買什麼？酸豆有一眼班嘅冇啦。
有，东岛。叔父，歹勢啦，人不開心就並不很愛用強化完成我的夢想。不過強苦帶來飢餓帶來疾病，疾病又帶來痛苦。空氣到3萬左右，實行喺男最有飛嘅家庭，老記到必然。很快哦。ありがとうございます。佐藤さん、直接本題に入りましょう。龍木星が勤務中に怪我をしたそうじゃないですか。会社から医療費が支払われないばかりか解雇されたと。これが本当に適切な処理と言えますか？それは奴が会社の手順に従わずに作業をやったからなんです。ですから労災手当は出せないんです。それに我々は機械を壊したことについては責任を追及していません。そうですか。私の聞いている話とは違いますが。通報がなかったことにしてもいいんです。通報者がいなければ我々警察とは無関係だ。ただこんな風に人を切り捨てれば台湾人に良くない印象を与えるだけです。医療面での援助が無理ならせめて生活できるようにしてやってくれませんか？彼は手を怪我しただけです。まだ会社で働けるはずだ。お心遣い感謝いたします。けど労災に刑事責任なんてあるんでしょうか？それから仕事の件ですが、こればっかりはまあ欠員でもあれば可能でしょうけど、
それはご自身で考えたらいかがですか。佐藤さん、慰霊村の人たちはあなたの会社に対してずっと不満を募らせているんです。これ以上些細なことで揉めるようなら警察もあなたの味方はできませんよ。そうおっしゃるのでしたら何とかいたしましょう。哦，杨总等你引领试试波动。哦，安子生。今正社員に空きはない。ひとまずここで働きなさい。頼むぞ。はい。係。請問你做啲做乜嘅啊？做乜嘅？辦啊！那苏公用嚟，係唔係要本 visa 留嚟？沙道係咪去做搬運工啊？搬運工？你要速度啊你還？來處理，那主要其他東西。陳偉，算了，有些後座，那就有番好事。每個只有英文嚟。是蒙年後裔啦。報告します。新しい所長の山園が到着いたしました。じゃあ皆さん一緒に乾杯しましょう。乾杯。乾杯。乾杯。日勤ですか。所長には一金重要料怪我です。努力違反だ。こいつを逮捕しろ。はい。得惨啊！事实不好参详，唔通来电视来保护后知。阮是两人相亲爱，若无水准，恁知？阮着转头爬入来出人，甲恁换人无地带。偏我伊讲因非法，本爱强心不甘累，用自意爱通气快，日夜相思。